はい、木曜日なんで、はい、パワープロっていうところで、まあ、前回はね、はい、マー君プロデュースの高校やってきましたけども、はい、まあ、まさかのハーレム状態。いや、4人彼女ができるなんて思わなかったですね。でもちょっと彼女をね作ったら最後いっぱいボーナスがもらえるっていう、はい、でなんかしかも親密度を上げた方がね、うん、もっともらえたっていう情報もありますけど。そうなんですね、うん、ちょっとね、うん、欲張りすぎたっすね、はい、前回は。いっぱいでも作りたかったんで、うんうん、でも今回はまた違う高校に入学します。いっぱい高校あるんで楽しみですね。そうなんです。しかもそのね高校ごとにまた新たなイベントとかシナリオが多分あるらしくて、はい、でそれを今回楽しもうというところで、今回はですねセキュリティガード高校に入学します。なんか固い名前ですね。そうそうそう、だからあの、はい、護衛を主に、はい、だからあれじゃない鉄壁の守備なんじゃない。あ、そうかもしれないですね。エラーした、エラーした終わりよ。だってミスエラーしてたらセキュリティガードできてないですよ。そうですね。なんかもう鉄壁の守備はもうだからまあ無失策だよね。無失策、無失球だね。できるんですかね、そのことは。でもそれは袴さんが、まあそうですね、あとなんかミッションみたいなイベントもあるみたいで。あ、そうなんですか。それをきっちりね、へミスなく。だってセキュリティガードだからノーミスよ。ミスなく、うん、いやミスは人間ですからミスはするんですよ。ダメダメ、そんなミスする人に護衛されたいですか。いやもうそうですよね、うん、応援してくださいって言って、うん、ドーって来てあれみたいになって、はい、来たら終わりですよ。 SP とかねボディーガードとかにミスされたら困りますもんね。そうそうそう、まあね皆さんにもねいろんな高校のいろんなイベントを見て楽しんでもらってね、はい、でまあやってもらいたいというところで、はい、今回はじゃあ袴田さんにセキュリティガード高校に、略して SG 高校です、ね、そうはい入学します。はい、そういうことでやっていきましょう。はい、じゃあ、はい、始めましょう。はい、では開始します。ダブルプレー準備、守備練習やっぱり ね、 ね、うん、それやっぱだって守備が下手くそのセキュリティガード学園高校セキュリティガード高校か、はい、守備が下手くそな、そ、ね、セキュリティってやばいよね。いやもう鉄壁の守備で、うん、じゃあ行きましょう。ほらこれぞ鉄壁の守備を誇る SG 高校って感じだよ。やっぱそうなんだ。でもコンセプトはね、はい、うん、矢部と桜宮宗司君にあった。さあじゃあまあ練習をしていきましょう、うんうん、もうエンドレス練習じゃない。はい、いやなんかこの SG 高校ミッションがあるって言ってたんで、守備ですかセキュリティガード。でもだってまだ始まったばっかりだから、はい、もう好きなのをどんどん好きなの。じゃあもう打撃から行ってきます。練習、お、監督もいる。お、監督だ、うん、まあまだあれでしょ、名前覚えられてないパターンだよ、はい、まだ怪我にだけは気をつけてねあ、名前が思い出せない。まあ、こっからだからね、スタートは。そうですね、うん、もっともっとアピールしていかないと、うん、今日はなんだか眠いな。おい、どこに投げてんだ、さっき危ない。守ってくれて、セキュリティガードしてくれて、はいひかみさん、女の子来た。すまん、大暴走しちまったけど、なんかひかみさんが弾を弾き返してくれたから。マネージャーか、うん、あ、SP を目指してるだけはあるね。あ、来た、スカウト。鍵山さんですかね。でも一つ言っていい、はい、学校の中に入ってこられてる時点でダメだからね。確かにガードは甘い確かに確かに不審、もしくは入ってきてる人はもう不審人物じゃないから、じゃないですね、うん、ガード固い高校のはずなのよ、うん、練習。え、じゃあ、怪我率 3% とかにしとこう。さっき、いきなり俺こそが天才だったんだって。え、天才覚醒なんだよ。いきなり、うん、天才、天才として覚醒した。あ、さっき天才なんだ。そうなんだろう、めっちゃ上がってる。めっちゃ上がります、うん、え、全部上がってる、うん、メンタル行きましょう、うん、校長、うん、今まで夏休みだったんだね。あ、夏休みだったのか。夏休み明けって。そうですね部活対抗護衛大会を提案するすごっ、うん、見事護衛に成功した分には部費の補助を出そう、うん、訓練ができる場所も併設した。カラス、カラス飼ってるの。すごいね。はい。
今朝窓の外にカラスいてめっちゃ怖かったの。脅威すべてを排除できる、うんうん、一回だけ、うんうん、カラスボンバーを手に入れた、うん、ミッションコマンドが使えるみたい。そうそうそう、よしじゃあ参加しますね、うん、あゲームのこう野球じゃなくてこういうミッションもあるんですね。じゃあ行きます、うん、これなんか敵が落ちてくるのを倒すんですよ、うんうん、えよっしゃえよし、あ、本物がいる。青だよ、青。え、ああこっちか。避けなきゃいけないんじゃない。よし。緑。うん、あ、こう避けないといけないのか。うん、避けないと。なるほど。出てこない。重なっちゃいますもんね。うんうん、緑よ。あ、緑、緑。ミッションクリアって。クリア。まあまあまあ。はい、なんかタウタウしながら知らん間にクリアしてた。はい。ね、ちゃんとやったんですよ。大丈夫大丈夫。うんうん、あ、じゃあいっぱい上がりましたよ。うんうん、ほら。あ、いいですね。こういうゲーム楽しいですね。うん、さあ、練習。この辺か。あ、なんかもうだいぶ疲れてますね。うん、もうメンタルで回復しますか。うん、加藤さん、朝得意ですか。まあ、苦手でもなければ得意でもないっていう。でも、仕方ないから起きてるっていう。あの、まあ、そうですよね、うん。寝られるんだったら寝たいですよね。うん、あ、ミッションってのあります。出てきた。うん、どうやってみましょう、ミッション。ミッション。あ、いっぱいある。やっぱそれレベルが高いやつの方がいいんじゃないですか。はい、これ1だもん、報酬。それ1、全員のガードが上がるとか、うん、あ、ちょっと2やってみます、うん、2でいいんすか。あ、もう入ったね。はい、もう入ってた。おお、すごい掴んでる、うん、筋力。 いたじゃん、ギャル。ギャルいました。ソウルのところに。あ、ほんとだ。やるっていうか、やるってちょっと今の時代を感じましたよ。そう、はい、なんていうの、女子とか。あ、女子、女子。あ、女子っていうの、やるって一体やるって言うんですか。でも理解分かったでしょ。分かりましたけど、一瞬でってなりましたよ。コントロールがいいんだ、ひにきくんは。おお、2人ともものすごいマイペースだ。遊ぶ、遊んでやりしますか。最近遊んでなくないですか、うんうん、遊ぼう。カラオケでリフレッシュだ。あ、ミッションにこれがついてるんで、じゃあミッションやりますね、うん、じゃあ、うん、あ、技術精神が30もある。ゲームを楽しめと、うん、これじゃあゲームやるのかな。おーおー、先だ先だ。ちょっと難しくなってんじゃないかこれ。でもあんまりあれだったらもうカラス誘った方がいい。はい、あ、カラス爆破してくれるんですもんね、うん、これをどんどん。なんか溜まってる溜まってる溜まってるぞ。カラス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 。よし、おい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 、緑緑緑緑、青、青、青、よし。横避けないと入ってこれないよ。青、青。そういうのは、あ、もうすぐゴールだ。お、いっぱい行きたい、いっぱい行きたい。青、青、青。青だけど、青全然わかんない。もうこれ、こっちは、あ、あ、わかんない、わかんない、わかんない、ああ。人入れてきてへんもん。避けて。あの、クリックとこうやって横のスライド追いつかないんですよ。上手そうですね。さあ最後練習。じゃあ10ぐらいのところにしとこうかな。セクションクリア。1クリア。じゃあ次。はい。これ一旦休みます。もう体力が限界なんで。もう彼女がね、あ、いた、うん。ちょっとメンタルでいこう。これ練習とミッションってどっちやった方がいいんでしょうね。まあでも、まあ、でもどっちもやっていかなきゃいけないんじゃない。だって彼女作れないじゃん。そうなんですよね。で、なんかあの
レベル上げていかないとスペシャルタッグトレーニングみたいなやつできないじゃん。まだ全然出てないですもんね、うんうん、彼女いるとこで行きましょう。人いっぱいいるし参加するじゃない。これは参加しましょう。もちろんお願いしますよ。はい、あのもうだいぶ慣れましたよ、うん、多分。じゃあ大会行きますよ、うん、これちょっと黄色がいないんですよね。あ、ちょっと来た。あ、あ、間違えた間違えた。あ、よし、横よけて、よし、あ、あ、間違えた。あ、緑、あ、紫、早い、はいはいはい。青来てるよ、2個。あ、あ、お金も来た。青来てるよ。あ、間違えた。あ、緑来たよ。あ、緑、青も来てるよ。あ、もうカラスがいない、カラスがいない。え、カラスなんでいないの。もう1回使ったじゃん。もう、え、え、あの1回しか使えないの。あ、ギリ1で。いけるじゃん、はっきりだよ、紫。青来てるよ、お金お金お金。お金お金。もうちょっといいじゃん、いいじゃん。青青。よし、あ、いける。お、あ、来たよ、紫。来た。あ、もう一回。緑、青来てるよ。あ、成長してるな。来た。私成長してるな、これ。よっしゃ。通院、通院した方がいいって、なんか足痛めてるもん。なんかこれ。通院。あ、足爆弾抱えてるんだ、やっぱ。通院しましょう、うん、まだ治療が必要です。通院、通院、通院。もう一回、もう一回通院。お、よかった、うん、治った。あ、ミッション教えてる。ミッションやろう、練習。まあ、打撃全く上がってないから打撃にしようかな。あ、クリスマス来ちゃった、うん、何の予定もない。仕方ない。ケーキも売り切れ、またか。お、練習。守備のところについて、うんうん、よ、かなり上がってますよ。いつもでは行きますよ、うんうんうん、行かなかったらどうなんだろう、ね、逆に。確かに、まだ1回目選んでないですね、うんうん、必ず矢部くんダウンだよな。さあ、何しようかな。もういいんじゃない、野球が上手くなりたい。まだ健康に過ごしたいとか一回もやってないですね、うん、健康にしてみようかな。足に爆弾抱えたし、うん、よし、おみくじは中吉。さあ、練習だ。東條くんのところに着きますね。まあ、ついてるからやろう。お、練習やっと金がつきましたよ。もうそれだな。怪我率19。迷いどころだ、これは。いっちゃいますか。いや、分かんない。それも任せる任せる任せる。でもこれ休んじゃうとこのスペシャルタッグ消えちゃうんですよね。まあ、でもまた出てくんじゃない。やっていきますかね、うん、ちょっとメンタルぐらいでいいんじゃない。あ、もったいない。練習しよう。さあ、残り一旦練習19。まあ、いや、こういうの困りますね。もうメンタルにしときます。はい、また怪我しても困りますからね。お、クリア、セクションクリア。お、ということでワンツーとやってきましたけども、はい、いや全然違いますね。ねえ、だこういうゲームじゃなくて、うん、あの、あ、そうだね、敵をやっつけるやつなんですね。ミッションもあるし、練習もあるから、そのバランスっていうのを考えていかないといけないし、うん、あ、だからミッションはね、ミス許されないよ。やっぱナイスな成長をさすためには。そうですね、うん、だからいや、あれ意外と難しいんですよ。難しいんじゃないです、やるのみ。さっきさ、口横からあの、あ、緑緑とか言うのは簡単なんですけど。やるの意外とあれ初めてやると難しいんですよ、あれ。そうなんですか。はい、セキュリティガード高校よ。でもガードしていかなきゃ。はい、俺、はい、俺はいい、俺がやっちゃうと全部よくしすぎちゃうから。俺はもう、あの、良すぎるから逆に遠慮しとくわ。あ、そうですか、うん、もう絶対できるって。うん、そうだね、楽勝ルルルルってできるから。そんな本当じゃない。いや、でも面白いです、本当にあのゲーム。じゃあまあね、はい、来週は、はい、がっちり仕上げて、はい、ナイスなね、選手にしていくのとともに、はい、あの、ミッションは絶対失敗しませんから、はい、失敗しませんから。さあ、今回はですね、はい、袴田さんがイベントに出た時の、はい、あのミニバトルやってみましょう。
ちょっと練習しないとまずいですよね。やっぱりね、はい、そう大会で出てやるんでしょ、はい、イベントで、はい、そうです。でしかもここまでコナミさんとこのパワプロアプリ里崎チャンネルでやってきてるのに、はい、下手くそってことは僕の顔に泥を塗るっていうことになっちゃう。そうですね、ここまでやってきて、はい、下手くそはありえないんですよ。いや、やっぱりでもだいぶ私ゲームの腕も上がってきてると思うんですよ。ホームラン持ってるしね。そう、強振も打てるようになってるんですから。技術の向上は著しくうなぎ登りじゃないですか、はい、ってなった時に、うん、ミニバトルですから。だって3種目あるんですもんね。そうなんです、そうなんです。大会ルールを作ることでみんなでパワーチャン種目で競い合って遊ぶ機能だよ、うんうんうん。まずキャラを選択するみたいですね。サクセスの助っ人ね、はい、さ、それじゃあ始めてみよう、うんうん、新しく始める、うん、そうだね、はい、勝負形式を選んでね、うん、下の勝負させてから遊びたい種目を選んでみる。真剣に探してみよう。じゃあやりますね、うん、入る。じゃあまずヒットチョイス Q からいきます、うん、これねクイズがあるんですよ。あ、だってあれでしょ、パワプロをやってれば誰でも分かるクイズでしょ。分かります？ん？分かります？佐藤さん、それは分かりますけど、はい、今回は袴田さんがチャレンジするんで僕はもう心の中で、あ、こっちだなって思ってます。はい、分かりました、はい、じゃあちょっとこれでいきます、はい。これ、ね、打ち分けしないといけないんですよ。そうですね、左と右にね、だからレフトとライトに打ち分けしながら、はい、要はクイズが出て、正解の方を打ちに行くって感じでしょ、はい、そう、まず遊び方を説明、うん、出題されるクイズにバッティングで回答する種目、これ難しい、うん、左右のパネルに表示されるイベキャラのうち正解だと思う方を打ち抜いてねと、うんうん、問題は全部で10問、正解したとき打球がパネルに当たった位置や速度でスコアが、じゃあ真ん中の黄色いところに速い打球で当てたら、はい、要は高得点ってことですか。そういうことですね、うん、じゃあ強振だね。はい、あ、そうですね、うん、内訳ってアドバイスありますか。内訳、はい、で引っ張るときは、はい、早めに、反対方向打つときは、はい、遅めに、ね、遅めに、もう超簡単、はい、遅めと早めで打ち分ければいいってことですね。そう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 、はい、あんまり速いとファールになるからね。はい、あんまり遅いとファールになるからね。難しいな、そのタイミング。しかもクイズもやらないといけないでしょ、うんうん、いきますよ、じゃあ、うん、あ、強振ないですね、これね。そうだね、うん、第1問天下、あ、言って、私、こちらどうも。あ、違う、違う、絶対こっちですよね、うん、見たら分かったじゃん。いや、これ、内訳の問題、はい、問題、はい、え、あれ空振りしてるし。待って待って、これ分かんないから成功。でまずはちょっと飛ばさないといけないです。あ、北摂高校絶対右だな。早、あ、難しい。これ早めですよね。うん。投手はどっち？あ、遅めに打てばいいな。遅め、あ、あれ？投手はだってこっちバッて持ってたんだよ、右は。いや、でも遅めに打ってこっち行くかと思ったのに。いや、早めに打ったら左だよ。あ、正解。あ、そうか。あ、間違えた。こっちだ。あれ？野手はどっちだよ。野手だよ。野手は遅め。あ、遅めに打ってるのに。でもこっち遅めはこっちだ。早めがこっちだよ。あ、あ、私反対にしてた。反対、うん、反対だった。早すぎる。早すぎる。やば。ちょっと。2735ポイントです。あ、スピードノックだ、うん、30球のノックを成功させた。はい、スピードノックようこそ、うん、この勝負は連続で繰り出されるノックをテンポよく補給する勝負です、うん、移動させたい方向、やってみよう。じゃあ試しにやってみますよ。パーフェクト。おー、いいね。ジャンプ、ジャンプは上。おお、動くのときは何もしなければいいと、うん、はい、そういうことね、はい、そういうことか。で、爆弾が来るんですよね。爆弾のときは赤いところに逃げる、逃げる、ああ、後ろってことか。はい、はあ、はあ、そういうこと。グッド、グッド、ノーマル、パーフェクト、グッド。あ、ジャンプだった、間違えた。ノーマル、
くらい。あ、うん、まあ、あ、あ、逃げられなかった。グッド。よし。パーフェクト。ノーマル。よし。パーフェクト。グッド。いいじゃないですか、私ノック。あ、間違え、動いちゃった。あ、これ反射神経必要ですね。うん、逃げる。あ、動いちゃった。なんで動いちゃうんだろう。あ、間違えた。やべ、集中力、集中力。ジャンプ。30球いきますからね。スピードの3万点、3万点ね。まあまあまあ、うん、アプローチバント、うん、これバントは多分こうあの旗のところにバントするんでしょ。はい、で近いとこういいじゃないですか、うん、近い遠くない、ちょっとちょっと、うん、ボールの下側にバットを当てて、うん、ノーバウンドでサークルの中心を狙おうと、うん、ボールの重さは普通のボールと変わってないから安心してね。それじゃやってみよう。これ強振。はい。おー、よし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 。いいじゃないですか、私。ほら。遠くない？旗まで。旗までは遠いですね。次はバウンドボール。バットの上側にバットを当てて。ボールの上側にバット当てて、バットの下の方に当てるってことですよね。そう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 。はい、あ、じゃあこれ強振しなくていいの？やってみよう。この辺かな？おいい。あー、取りすぎちゃった。ターゲットこっちにあるから、高松さん。そうですね、ちょっと方向が全然違いましたね。いえ、あ、でも2万点、2万点。さあ、合計で、うん、5万5千点。5万5千点だ、まあ、うん、そうなんだね。はい、まあ、こんな感じのゲームです、ね、のゲームに高松さんが参加するんですよね。はい、そうです。で、皆さんと競うっていう。はい、はー、これ上手な人は上手だろうな。さあ、高松さん、いや、結構バッティング、はい、だいぶヘボいっすね。課題残りますね、これ。あと、あの、引っ張りと反対方向と、逆。そう、それがね、あ、こっちだと思って打てるのに逆なんですよね。でも守備、はい、得意なんですか。あ、ノックはいいですね。ね、結構ね。はい、反射神経だね、それは。だから、でも結構、動くのは動いてましたね。はい、あれ、動いちゃう。だから何気に難しいかな。はい。いや、佐藤さんやってみてくださいよ、これ、ぜひ。じゃあ、次回ね。はい。やってみましょうかね。やったら分かりますから。でも、まあ、高松さんの実力こんなもんですけど、はい、こっから修行しますから。はい。